さあということで、私松尾引っ越しましたので新居のルームツアーやっていきたいと思います。まあ玄関はね、だいたいこんな感じ。まあ一応なんかこうディフューザーってやつをねちょっと置いたりとか、いただき物のいつか乗りたい車、ジムニーのフィギュアとかを、トミカかを置かせていただいたりしておりますね。まあまあこんな感じ。まあまあ全然何もできてないですね、玄関とか。でこの水回り洗面台系も全然何もしてないって感じですね。ここら辺もな、おしゃれにしていけたら、なんか雰囲気だけで今これ撮ってますけど、おしゃれにしていくのも目標ですね。まあでもここからですから、メインはこの、まあダイニングリビング的なこれです。どうでしょうか。なかなかいいんじゃないですか、全体像こんな感じですけれどもね。まずキッチンから見ていきます。まあまあキッチンはもう何の変哲もない。もうこれもね、もうちょっとまとめたいですけどね。で上に棚があって、こんな感じでやっていると。でこれがイケアで買った時計ですね。おしゃれ、素晴らしい。でこれがまたディフューザーですね。めっちゃブドウグミの匂いがするやつ。これめっちゃいいです。本当に匂いが甘い、お菓子みたいな。でまあ家電とかをここに固めていると。でまあメインがこのテーブルですよね。4人掛けを思い切って買っちゃいました。で椅子も2つ置いて、もうこれは完璧。ああ5000円ですからね、イケア。このテーブルめっちゃいい。ただこのね、下のラグがちょっと色が合ってないのかな、どうなのかなっていうので、ちょっと、まあ、他のやつ買おうかなを検討してるんですけど、まあまあなんとなく大体いい感じですね。うん。でこれが夜になるとこうなるんですよ。よくない？めちゃくちゃ間接照明の力。間接照明も1200円ぐらいでした、イケアで。もうイケア最高って話ですね。もう僕がこの動画で伝えたいのは素晴らしいです。もう本当家にいるのが楽しい。さあそして和室の方に行く前にちょっとね、お風呂場周りもちょっと見ていきたいと思います。さあお風呂場周りね、見ていきたいと思います。この脱衣所が独立しているというね。でまあまあインテリアというよりかはこの家電、ドラム式洗濯乾燥ができるこちらですよね。えなんと大容量11キロ洗濯、乾燥でも6キロいけるという。これはね、中古で2万7000円で買いました。あーもう最高です。今んとこ問題なく動いてます。さあそしてこちらね、まあ、お風呂もね別に普通じゃないですか、綺麗な方。うん、なかなかいいですよ。お風呂もそんなね狭いわけでもないので、これは快適に過ごしております。さあそして最後もう一部屋ですね。先ほどの部屋の隣の和室、ババーン、こんな感じです。まあ、お布団とかをしまってる状態なんでかなり広く見えますね。まあ、ただテレビ周りとかはまあ結構雑にしちゃってるんで、この辺も改良の余地ありなんですけれども、雰囲気は結構いい和室。これニトリで買ったペンダント系のやつなんですけど、この和紙の雰囲気と畳の和室が相性がすごくいいですね。かなりいいですこれは。でこれも IKEA で買ったちゃぶ台なんですけど、 IKEA にしてはちょっと高くて8000円ぐらいしたかな。8000円出してもやっぱりこのちゃぶ台はね買いたかったっすね。もうこの部屋の主役で、これが、実家から送ってもらった座椅子ですね。まあ今なんとなく置いてますけど、でまあ一応植物も置いたりで、全体がこんな感じになっております。いいね、この角度から見ると非常に落ち着く空間でございます。素晴らしいです本当に。嬉しいこの部屋住めて。さあというわけでいかがだったでしょうか、松尾の新居ルームツアーでございました。まあ、今後もね、なんか新しいドカンとインテリア買いましたとかね、こういう風にしましたとかあったら随時報告していきたいと思います。ありがとうございました。